賞に、からご参加いただいている方、オックスフォードでの京都賞の講演館です。このバルアバトピック公共政策大学院でこの賞を開かせていただくことを非常に嬉しく思っております。キャンベラ、ラゴスのビジネスモデル、チンワ大学でもライブストリームでご参加いただいております。これから1年1時間半の公開講演をお楽しみください。それでは次の方は先端部門で京都賞を受賞されました三村隆史博士です。三村隆史さんはヘムットのトランジスターの発明で知られた博士となっております。それが元で今日の京都賞の受賞をされております。1970年に富士通に入社されまして47年間そこでお仕事をされております。その後でいろいろなこのヘムットの発見に続きましていろいろな発見をされております。そして現在日本の国の情報のコミュニティでお仕事をされております。三村様、今回は大変光栄に思います。それではご講演の方をお願いいたします。 Thank you, Professor Mira. Good morning, everyone. おはようございます皆様。この度は2017年京都賞を半導体デバイスの研究開発に携わる者の一人として受賞いたしましたことを大変嬉しく光栄に思っております。京都賞の対象になりましたヘムットこと光電子移動トランジスタを発表して40年近くが経ちます。この間ヘムットはさまざまな基盤技術として広く普及しております。衛星放送用受信機や携帯電話システムなど情報通商イノベーションを推進しております。この図からお分かりいただけますように現在このヘムトが応用されておりますのはワイヤレス衛星放送用の受信機や携帯電話システム、それから自動車のレーダー、 GPS ナビゲーションシステムなど、またブロードバンドのワイヤレスアクセスシステムがございます。この講演ではまず最初にヘムトの学力をアニメーションを使ってご紹介します。そしてヘムトを発明した経緯、富士通研究所での研究開発などについてお話しさせていただきたいと思います。最初の実用例などについてもお話しさせていただきたいと思います。それでは最初にアニメーションからご覧いただきたいと思います。40年前の発明が今の情報通信技術に生かされています。電子が高速で半導体の中を移動する新しい原理のトランジスタ、それがヘムトです。新しい構造を持つヘムトは1979年に富士通で発明され、その動作の実証に世界で初めて成功しました。ヘムトはハイエレクトロンモビリティトランジスタ、その頭文字から名付けられたもので1980年に初めて公表されました。新しいトランジスタを作るためには新しい電子の通り道を作る必要がありました。電子がスムースに高速に移動できる道、例えて言えば専用ルートのようなものです。従来最も高速であったガリウムヒ素トランジスタはドナー不純物が多いとこと移動していたため移動速度が遅くなっていました。これに対してヘムトでは不純物がほとんどない専用ルートを作ることで移動速度を高速化しました。通常のトランジスタに比べて高速で移動できるようになりました。この仕組みを再度目視的に、模式的に比較することで見ていくことにしましょう。電子はソースからゲートの下を通ってドレインに移動します。トランジスタのスピードはゲート直下の電子のスピードで決まります。
ただし従来のトランジスタではドナー不純物に衝突するため電子の移動速度が遅くなっていました。そこでヘムトでは不純物がほとんどないガリウムヒ素の層を作り、さらにその上にドナー不純物を含むアルミニウムガリウムヒ素層を作りました。このような構造にすることで電子はこの電子供給層アルミニウムガリウムヒ素層を離れ不純物がないガリウムヒ素層に集まります。この2次元電子ガスとなったところに電圧をかけることで電子が不純物と衝突することなく高速に移動することを可能にしました。次にヘムトの原理をバンド構造から説明することにいたしましょう。半導体材料はそれぞれ固有のエネルギーを持っています。異なる半導体であるアルミニウムガリウムヒ素層とガリウムヒ素層を接合すると電子を引きつける力の違いにより弱い方から強い方へ電子が移動しガリウムヒ素層側に電子がたまります。そこが電子の通り道になります。ヘムトはこの通り道二次元電子ガスによって高速度低損失なトランジスタ特性を発揮することができます。そしてこの二次元電子ガスを発生させるためには精度の高い結晶成長技術が必要となります。その技術の一つが分子線結晶成長装置です。例えばヘムトの電子供給層であるこのアルミニウムガリウムヒ素層の厚さはおよそ30ナノメートルですが、この分子線結晶成長装置によりその厚さを均一に制御します。上下に混ざることのない結晶を成長させることを可能にしました。現在では新しい材料として窒化ガリウムを使用し電子の量電圧をともに10倍にも高めることができるようになりました。ヘムトは現在パラボラアンテナやカーナビゲーションシステム、自動車レーダー、携帯電話基地局システムなど情報通信社会を支えるさまざまな分野で活用されています。また電話望遠鏡にも活用され、未知の星間分子を発見するなど科学の進展にも大きく貢献しています。ますます広がる可能性に大いに期待が寄せられています。あ、そう、一緒に作りましょう。私とトランジスタの出会いは今からおよそ半世紀前に遡ります。私の大阪大学の恩師であります成田真一郎先生の勧めもあり1970年に神戸の富士通株式会社に入社しました。富士通に入社する前には光物性の新しい化合物の半導体の作成を研究すると言われておりました。しかしながら実際に配属されたのはトランジスタの開発を行う部署でした。配属された直後だったと記憶しておりますが、部長の前川俊一博士からトランジスタの説明をしていただきました。その言われたことを鮮明に記憶しております。トランジスタというのは2つの PN 接合を背中合わせにして貼り付けたものだということです。ところがそもそも PN 接合すらろくに知らなかった私にはトランジスタの動作原理が全く理解できませんでした。後で同じグループの先輩にこのことを報告しますと、とりあえず読んでおくようにと渡されたのが1948年に PN 接合トランジスタを発明しましたショックレーの PN 接合の理論に関する論文でした。PN 接合のいわゆる整流特性が実にシンプルに表現されていたことに驚嘆しました。その後もともとの配属部署から
私を再配属するようにと依頼がありましたが、私はすでに PN 接続にすっかり魅了されておりましたので、デバイス分野で続けたいと希望しました。最終的にはそれが受け入れられました。やがて新人研修が始まりました。先輩たちからの手ほどきを受けながら、私にとっての初めての半導体デバイスとなったトランジスタを動作させることができました。カーブトレーサーで見る測定した静的電流電圧特性はまさにトランジスタの教科書で見る特性そのものであり、半導体デバイスを製作する技術レベルの高さに驚くとともに、ものづくりの喜びを深く感じた体験となりました。入社から1、2年くらい経った頃、自分のトランジスタを作りたいと思いました。今思えば身の程知らずの若気の至りであったと思います。それ以来数年間、さまざまなデバイスを提案しましたが、全くに役に立ちませんでした。まあ、その当時私が望めることといえば、私のペーパー論文の一つが、米国の電気電子技術者協会のジャーナルに載ることでした。まさに獅子類類といったありさまでしたが、半導体デバイスに対する興味はますます強くなってきました。その根底には、当時私のいた神戸の職場の先輩たちが後輩たちの新しい挑戦に対して応援する温かい風土があったからと思います。1975年には神奈川県にあります富士通研究所に転籍となりました。それまでのシリコンから化合物半導体の高速電子デバイスの開発に関わることになりました。歴史的に見ますと、トランジスタの高速化という技術課題は1948年に米国のベル研究所において、PN 接合型トランジスタが発明されて以来重要な技術課題でありました。その理由といいますのは、トランジスタが高速になれば大量の情報を短時間で処理したり、高い周波数の電波信号を送受信することが可能になるなど、各情報通信システムの飛躍的な性能向上が期待できるからです。そこでまず、トランジスタの高速性を支配する基本的なメカニズムとはどんなものかを紹介したいと思います。トランジスタにはいろいろなタイプがありますが、ここでは最もポピュラーな FET こと電解硬化トランジスタを取り上げたいと思います。これはドレイン電流に変化させて、FET というのはゲート直下の電子の総数をゲート電極に引火する信号電圧の大きさに応じて増減させ、ドレイン電流に変化させて動作するトランジスタです。電子の総数が増減するのに必要な時間というのは、電子がゲート電極直下を通過するのに必要な時間程度かかります。この時間は電子走行時間と言われています。この電子走行時間を短くすると、トランジスタは高速に動作します。
このことから高速化には2つの方法が考えられます。一つはゲート電極を細くするということです。つまり極小化するということです。これは半導体デバイスでは従来からの方法で、シリコン集積回路が新世代が導入されるごとに極小化されることに見られます。もう一つの方法というのは電子の走行速度を速めることです。どうしたらそれが可能になるでしょうか。電子の走行速度は加えた電解強度に比例するというオームの法則が成り立ちます。この比例上水を電子の電解強度に比例上水を電子の移動度モビリティと呼んでいます。トランジスタの速度を進めるためには電子の移動度をできる限り上げることにあります。電子の移動度は半導体の種類によって異なります。化合物半導体のガリウムヒ素はシリコンと比べて5倍くらい高い移動度を持っているためです。1970年代の初頭からガリウムヒ素 FET が注目され、活発な研究開発が進められていました。ヘムと発明した1979年当時、私はガリウムヒソフェットを開発する職場に所属しておりました。このガリウムヒソメスフィットは1966年に CA ミードによって発明された高速デバイスで、デバイス開発者にはこれが究極の高速デバイスであり、もはやこのメスフィットを改良する仕事しか残されていないのではないかと思われておりました。そこでメスフィットとは異なるガリウムヒ素モスフェットというデバイスを研究を始めました。ご存知のようにモスフェットはシリコンの大規模大規模集積回路には不可欠のデバイスであり、シリコンモスフェットより高速なガリウムヒ素モスフェットの実現の可能性を探るのが研究の目的でした。シリコンモスフェットはゲート酸化膜上に設置されたゲート電極によってシリコン表面に電子を誘起して動作いたします。しかしながら当時までシリコンモスフェットと同様にガリウムヒ素の表面に電子を誘起させて動作できるガリウムヒ素モスフェットを成功させた研究者はいませんでした。まさに前人未到の挑戦でありました。いろいろな方法でゲート酸化膜を作り実験を繰り返しましたが、ガリヒ素表面に電子を誘起することは最後までできませんでした。シリコンでは表面に結晶薄膜を作ると電子を誘起することができるのに、ガリヒ素ではできないのです。その理由というのはガリウムヒ素とゲート酸化膜との界面近傍に存在する表面順位といわれる順位が電子をトラップして動かなくなるためです。いくら試みてもこの表面順位をなくすことができませんでした。
1978年頃ですが、研究を始めて1年くらい経った頃です。研究を進展させるようなアイデアが枯渇したという思いが強くなりました。電子を蓄積することを断念し、挫折感を味わうことになりました。その頃私のゴールを変えました。そしてえ表明順位が比較的多くても動作できるドナーを添加した電流量を持つタイプの MOSFET でスイッチング性能を評価することに目標を変更しました。狙っていました電子蓄積層を持つタイプの MOSFET が絶望的となった以上、このガリウムヒソモスフェットの研究に幕を引く前に開発の到達地点を示しておきたいと考えました。そしてその幕を引く舞台として1979年米国で毎年開催されます第37回デバイスレサーチコンファレンス、通称 DRC と呼ばれるデバイスに関する研究会議を選びました。その発表論文の原稿を書いていたちょうどその時に、変調ドープ調光子の論文に出会いました。それは我々の研究とは異なる技術分野でなされた論文でした。1979年の2月頃のことです。この変調ドープ調光子というのは高純度のガリウムヒソ層とシリコンをドープした N 型のアルミニウムガリウムヒソ層、この2種類の非常に薄い半導体層を交互に何重層も重ねた構造をしております。この論文の焦点は超光子中の電子の移動でしたけれども、実はこの論文の著者たちが言及していないある実験事実に強く私は印象付けられました。それは2層の N 型アルミニウムガリウムヒソ層に挟まれたガリウムヒソ層に電子が蓄積するという実験事実です。このこと自身は当時の超光子の技術分野ではいわゆる周知のことであったと思います。しかしながら私には、ガリウムヒ素の表明順位と悪戦苦闘していた私には新鮮な驚きであり、極めて印象的でした。先ほども申し上げましたけれども、ガリウムヒ素モスフェットでは表面順位のため電子が蓄積することがなかったからです。変調ドープ調光子の中のガリウムヒ素とアルミニウムガリウムヒ素とは結晶構造の特徴は類似しており、それらの結晶界面には表面順位が少ないため電子が蓄積いたします。この電子蓄積機という実験事実は印象的ではあったわけでありますが、高度に特別な構造変調ドープ調光子という中で起こっていたわけなので、私は具体的なアイデアとかインスピレーションがその場では出てきませんでした。しかし漠然とした関心はこれに関してはずっと長いこと持っておりました。しかしかすかなものだったので、毎日の意識に上ってくるということはほとんどありませんでした。
しかし人間の心というものは急に変わることがあるんです。私が第37回 DRC で私がガリウム質素モスフェットのプレゼンをした後、あるアメリカの研究者と雑談をしていた時に、急にですね、この変調ドーピング調合子からなんとか実践的デバイスが作れるんだというアイデアが出てきたのであります。これは1979年の DRC のレセプションで6月25日のことでありまして、全く突然訪れたのでその瞬間をよく覚えております。これによりまして、私は新しいデバイス何とか考えつこうという考え、フォーカスを当てるという意志力ができたわけであります。本当に偶然が重なったわけであります。別の業界からの技術的なある記事、そしてある研究者とのおしゃべりによって、このヘムトの発明ができたわけであります。振り返ってみますと、ガリウムヒ素モスフェット研究に失敗したということが、その苦い経験がヘムト発明に大きく寄与しました。物事に対する感受性が失敗によって高まり、この高まった感受性によって日常の偶然の中から新しいものを発見するということができたのでしょう。偉大な細菌学者のルイ・パスツールが言ったように、チャンスは備えある心に訪れるというわけです。ヘムトの場合はガリウムヒ素モスフェットの失敗が私に備えある心を与えてくれたのでした。第37回 DRC から帰国して、私はこの超光子構造思考を集中して、一つのシンプルな結論が出るまで独創的なアイデアを出そうと苦心したのでありました。一種の指導原理なんですけれども、トランジスのような実践的デバイス、単純な構造が最良ということであります。でこの原則に基づきまして、私はこの電流チャンネルというのは一層の電子蓄積層であります。でこれを一組の高純度ガリウムヒ素層と N 型アルミヌウムガリウムヒ素層によって作るということであります。で次はどうやって変調ドーピング調合子内の電子をコントロールするかということを明白にすることでありました。1979年の7月のことでありました。私がこの考えついた数週間後にですね、ヘムトのアイディアに思い立ったわけでございます。このすいませんスライド、この手書きのエネルギーバンド図が、ヘムトの動作原理を説明しており、これは、1979年8月に社内の特許部に、提出しました特許原稿からの一部でございます。ここにはどのようにヘムト層の構造と電子蓄積層をコントロールしてトランジスタを作動させるかという原理が書いてありますけれども、ちょっと抽象的表現になってしまったのが難というところでありました。もうちょっと具体的にヘムトデバイス構造のルーツをご説明したいと思います。これは既存のデバイス構造の複数の融合から生まれたということが言えます。
重要なところは、この基本的な変調ドープ調合子というもの、これは N 型アルミガリウムヒ素層と単一のヘテロ接合の界面があります。それを電流チャンネルとするわけであります。それによりまして電解効果によりましてガリウムヒ素層の中に電子蓄積層というものを作るわけです。これはどうやって作るかといいますと N 型アルミガリヒ素層から電子を追い出してやるわけです。追い出すのは金属と半導体の接触によって N 型アルミニウムガリウムヒ素層の表面に電子欠如層を作ることであります。電子なしの N 型アルミニウムガリウムヒ素層というものをゲートインシュレーターと例えると、ヘムトのデバイスコンセプトというのは構造的に MOSFET とすごく似ているわけであります。金属と半導体の接触点というものによりまして、N 型アルミニウムガリウムヒ素層から電子を欠如させるというのは、また、ガリウムヒ素層メスフェットのゲート電力と全く同じことであります。ですから、これはもうすでにあったガリウムヒ素メスフェットとガリウムヒ素モスフェット、そして変調ドープ調合子というものをすでにあったもの、これを一緒にして新しいヘムトというものを作ったということになります。これをジグソーパズルに例えますと、この3つによりまして新しいアイデアが出てきた。いろんな業界での R&D に関してこういうことが言えるかと思うんですけども、自分の領域を広げることによって新しいアイデアが出てきます。ヘムト発明のプロセスというものが本当にこの証拠かと思います。ですからガリウムモスフェットというものに私が失敗をしたんですけれども、これはヘムトというものを作るためになくてはならない部分だったわけであります。研究開発ヘムトに関してやることによって、私は大変この重要な教訓ですね、失敗という経験でも有効性があるんだということを発見したわけであります。で、私はこれを特許請願をいたしました。これは富士通の特許部によりまして1979年8月に受け入れられました。しかし、どんなアイデアでも実証されなければ絵に描いた餅に過ぎないわけであります。本当に実際に実験をして実証されなければならないわけです。で、高度な結晶成長技術が必要なわけであります。私はデバイス開発チームにおりました。しかし我々のチームにはこの高度な、これに必要なくらいの正確度を持った、結晶成長技術がございませんでした。電子蓄積層というの、これが電流チャンネルになるわけですけれども、これは電子の周波関数の広がる程度あたりの狭い領界であります。で、それがガリウムヒ素とアルミガリヒ素層の間の界面にできるわけであります。十数の原子数ぐらいの幅のものでございます。ですから原子層のレベルで正確な結晶成長技術を持っていないとこれはできないわけであります。
当時そのような性格度を持っていたのは分子線結晶成長装置というもの MBE だけしかありませんでした。テクニカルに考えますと、これは半導体を作る真空蒸着方法でございます。結晶の構成要素をそれぞれのセルに入れてで加熱します。そうするとそのセルにはそれぞれシャッターがございます。そしてそれがオープンする。そうすると要素が結晶基板に熱線のように照射されます。 MBE は1973年に微妙なヘテロ構造を成長させる技術として注目され、 IBM 研究者たちが作ったものでありました。この調合子のプロトタイプというもの、これは要するに100層ほどの大変薄いガリヒ素とアルミガリヒ素の交互に重なったものであります。MBE の大きな特徴というのは、いろんなタイプのセミコンを継続的に作っていくことができるというわけであります。シャッターの改変によってです。で、日本では多くの企業が1973年から75年までにこの技術の研究をいたしました。で、我々の富士通のラボでも一つのリサーチグループがこの MBE というものを使ってガリウムヒ素とアルミガリウムヒ素層を作っておりました。で、これは冷水聡先生、今は大阪大学の名誉教授でいらっしゃいますが、彼がリーダーでいたグループでございます。私はこのグループにアプローチしまして説明をしますと、彼らはではヘトロ接合クリスタルを作ろうというフルサポートをもらいました。ですからその日から組織横断的な小さいグループの共同リサーチグループができたわけであります。しかしこれはモグリのプロジェクトで、正式に会社から許可はもらっていないわけですから、実際に研究者たちも多くの時間を割くことはできなかったわけであります。このプロトタイプリサーチを始めたときに、我々は再現性というものはまずは無視しようということを言いました。我々はとにかく一番このヘムトというものを作りたかったわけであります。そして12月末になって何回か失敗した後に、低ドマブドマリのウェーファーによってヘムトチップができました。始まってから4ヶ月ぐらい経った時だったわけであります。そして再現性に関しても別のプロトタイプ研究をいたしました。そしてこれができた時、もちろん達成と楽しみというものはあったわけです。でも安堵感というものもありました。この MBE グループに何か恩返しができるなと思ったわけであります。本当に親切に協力をしてくれたわけであります。で、このように高速を求めて、このようなデバイスができたわけですけれども、ヘムトというのは本当に偶然の賜物でございました。そうしますと自然的に市場には需要がなかったわけです。実際にヘムトというのは商業市場には
突然現れたわけであります。国際固体回路会議というものが1983年にございました。そこで我々は衛星通信のマイクロ波周波帯の応用ができる4段の増幅器として発表いたしました。そしてそこにいた電波天文台の当事者、アメリカの当事者から関心を持たれました。でヘムトの低温での優れた雑音特性があるために、これは低温でありますけれども、我々はコンファレンスの中でパラメトリックの従来の増幅器あるいはガリアムヒ素のメスバット増幅器の変わるものであるという発表することができました。ですからこの低雑音の増幅器というものを電波望遠鏡をターゲットとして開発していこうということになりました。ヘムトの増幅器というのが長野県の野辺山電波天文台に設置されたのが1985年でありまして、未知の炭化水素分子を暗黒星雲の中で見つけるのに大変な助けになったわけでございます。この市場が見つかり、これは日地市場であったわけですけれども、ヘムトの低温でのパフォーマンスということが大きく前面に出まして、大変これによりましてイノベーションがさらに進んだわけであります。これによりまして企業の方も商業的な活動も活発になりまして、それによってデバイステクノロジーも恒常的に改善して新しいアプリケーションが出てきた。新しいアプリケーションというのはこういうことがよくあります。1987年頃ですけれども、ヘムトが本格的に採用されるようになりました。ガリアム、ヒ素のメスファットの代わりとして出てきまして、で衛星放送受信機に大量に使われるようになりました。低音低雑音のヘムトを使いますと、パラボラアンテナ半分以下の大きさにできるわけでございます。それで皆さんも覚えているかと思います。これによりまして衛星放送というものが日本とヨーロッパでどんどん広がって、情報のボーダーというものがなくなったわけであります。これはまた MBE、この結晶成長装置も大変良くなりまして、 MOCVD というもの、そして他の結晶装置、成長装置ができたというわけであります。そしていくつかの技術的なブレイクスルーがたくさんあってできたわけであります。で50年ぐらい、私が最初にトランジスタと接触してからできたわけですけれども、振り返りますと私のリサーチャーとしてのキャリアっていうのは本当に偶然に出会った、で不沈が激しいものでありました。最初に、配属されたところが期待したところと違っていたり、自分の研究で挫折をして、というわけであります。ですから本当に このような失敗も含めて運命的イベントがあったからこそ、今日の私があるのだというのは誇張ではないかと思います。私は本当に驚きとインスピレーションをこういうイベントから思いも知らなかったものからもらいまして、辛抱強く私のやりたい新しいチャレンジ挑んでいったわけでございます。ですから私ようなごく普通のエンジニアがこんなものを作れたというのがこういうことであります。結論ですけれども、最後に
多くの方たち、私にガイダンスとサポートを今日まで、くれた方々に大きく感謝申し上げます。ご清聴ありがとうございました。Thank you so much, Dr. Mimura. ミムラ博士、素晴らしいお話をありがとうございました。これから質疑応答に移りたいと思いますけれども、ミムラ博士は日本語でお答えになりますので、ヘッドセットをおかけになって、きちんとプラグを入れていただきまして、1が英語、2が日本語になっております。そしてボリュームも左側にありますので、うまく機能しておりませんでしたら、オンとオフを確認してください、機械の前にございます。ラゴス、チンワン、中国のチャイワ、それからオーストラリアでもお聞きいただいておりますので、同じように、その言語をお選びいただければと思います。英語または日本語をお選びください。それではこのパネルをご紹介したいと思います。ヤシン・ガッサン氏、天文物理学をクイーンズカレッジで行っている方です。そしてスーパーコンダクティング、それからいろいろな力量学について研究をされている博士です。そしてヘムトなど、それから天文物理学にどのようにヘムトが生かされているかなど、いろいろな会話を続けたいと思います。それではお願いいたします。それでは同僚からの質問を始めたいと思います。どこからこのカースティさん読んでるか分かりませんが、ヘムトは今非常に幅広い分野で使われておりますが、何か驚かれたことありますか？そして次に行われたいことは何でしょうか？一番昔に驚いたことは、天文学に一番最初に使われたっていうところが驚きました。全く想定外のアプリケーションだったんですね。で、最初 の, ISSCC という学会で発表した時に、もうすぐそのデバイスを売ってほしいという話がアメリカの方から言われましてですね、非常に驚くと同時に、やはりそのデバイスの性能を上げることによって新しい分野が開かれるのかなという思いをいたしました。Thank you so much. ありがとうございます。ありがとうございます。それではイアスさん氏、おそらくこのアプリケーションよく分かってないと思いますので、アプリケーションはヘムツのアストロノミカルレシーバーは非常に重要なアプリケーションでした。ほとんどの望遠鏡ですねというのはアルマというものです。それは非常に大きな望遠鏡です。そしてこの60のディッシュを使う必要があったんです。それによって信号を確認し、宇宙の星、そして周波数というのはかなり高い周波数が必要だったんですね。キロハケルツのレベルでした。ですのでこういったイメージ、皆さんがよくご覧いただくものっていうのは、その信号をディッシュから来て、そしてそのレシーバーに来て、マイクロスクエアデバイスを通して見るわけです。その後その信号が周波数を変換しまして、例えば1テラヘルツからマイクロウェーブの10ギガヘルツぐらいに変えるわけですね。その時に信号を増幅させるというのが非常に重要な部分になるわけですけど、そしてまたその時の温度が重要になるわけなんですね。そしてその天文学ではこの非常に感度が重要になりますので、非常に究極的に重要になるわけですね。力量学的なことを考えていかなければいけないわけです。そしてですので、こういった増幅の部分というのが非常にうまく機能しているわけですね。こういった増幅器がその感度、レシーバーの感度を
こういった星の間にある、信号を何百光年向こうにあるものを得ることができなかったわけです。ですのでその化学物質やギャラクシーにあるもの、また雲の中にあるものとか、そういったものを増幅することが可能になったわけなんです。ね、何か観客の皆様からご質問ありますか。それでは私の質問させていただきたいと思います。三村博士、エントランス度、魅了されたというような言葉をお使いになりましたけれども、アドバイスをお願いしたいと思います。若いリサーチャーに、その自分が魅了されるようなこう内容を見つけたときにはどういう瞬間なんでしょうか。それでそれをさらに進めていく、さらにそのリサーチを進めていくためのアドバイスをお願いします。そうですね、私自身そのものを作るということにあまり興味がなかったんですが、会社、企業に入ってものづくりを初めて経験したんですが、その自分で作ったものが、例えばそのショックレーさん、ノーベル賞もらった有名な方なんですが、が予想したようなトランジスタの、その特性っていうのがこう実現されると、それがその作ったものはほとんどその通りのものが作れるっていうことに非常に魅了されたというか、驚いたと同時に魅了されたっていうことがありまして、それが一つのきっかけだったんですね。ものづくりに興味を持つっていうのは。それで最初はリサーチ、その物性個体組織物理学ですねをやるつもりで入ったんですが、企業にそれの所属のところには配属されずに、そういうものづくりのところに配属されたっていうことは初め思ってなかったんですけど、それがどういうのかな、偶然なんですけど、最初は嫌だったんですけど、ものづくりをしてみてもやはり面白いっていうことを感じましてですね、だからどういうのかな、その最初自分が思ってた通りのことでなくてもですね、それよりももっと非常に面白いことは世の中にあるんだなっていうのを気づかせてもらえたっていうことが良かったと思ってます。 Thank you very much. ありがとうございます。先ほどグレアム・ファーカー博士の話をしておりましたときに、リサーチへ資金を得る難しさのような話がございましたけれども、三村博士はまた別の道を通られたと思いますけれども、その業界でのいろいろなリサーチ研究所に勤められていたわけですけれども、おそらく、三村博士自身の考えを、その分子結晶成長装置のものなどいろいろなリサーチを進めていく上で、どのようにその関心を進めていくことができたのか、そしてそのリサーチ、その大きな企業でその自分のしたいリサーチということを可能にしていくというようなことはどうされたんでしょうか。これはヘムトの場合は例外的なことだったのかもしれませんが、ヘムトを生み出すまでにかかった費用っていうのはほとんど新しいお金を使ったっていうことではなかったんですね。それまでに基礎研究的なことを企業の中でやってた人がいて、そういう技術を実際に企業に役に立つようなテクノロジーとして生み出せた、そういうものに使えたって、例えば MB 装置っていうのは1台その当時で1970年当時で1億円ぐらいするんですね。でこれはそう簡単に企業といえども出せるお金ではないんですが、そのためにその MB をやってた人たちは非常に苦しい立場に立たされましてですね、1億円で買った装置の割にはアウトプットが出ないぞっていうことで、非常にその苦しい立場っていうんですよね、成果、それに見合う成果が出ないっていうような
企業に関わらずですね、研究では時々そういうことがありますよね。非常に大きな投資をした研究はうまくいかないっていうようなことは。でそういうテクノロジーを使って役に立つっていうのが実際にそのデバイスっていうものにですね形作れたっていうのは、これは非常にレアケースかもしれない、一般論としては言えないんですけど、良かったのかなっていうことですよね。そういうラッキーさが、やっぱり重要な時もあると、偶然っていうものに近いですね。Thank you very much. You mentioned...ありがとうございます。キャリアの最初でシニアリサーチャーが、先輩が後半に、失敗してもいいからいろいろ試してみなさいと言われたというお話がありました。ジェイソンさん、今見ていた人が、今企業に勤めていて、利益に焦点が与えられているときに自由にリサーチをするということができるのかと。ですので、そういった状況というのは あなたの時代と変わったと思われますか？失敗しても許されるという時代ですね。ですので、今若いリサーチャーに、その企業で仕事をしている人にどのようなアドバイスを差し上げることができるでしょうか？いや、確かに企業ものづくりという分野においては厳しくなってる、予算的にはですね、厳しくなってるところが多いんじゃないでしょうかね。だからどういうんですかね、ただ基本的にはそのやはりそのチャレンジしないと、研究っていうのはやっぱり先が見えないアクティビティなんで、やっぱり分からない、その将来の成果が分からなくてもやるべきだっていうふうに、それをやらないとやっぱり進歩しないんで、やるべきだと思ってるんですけどね、私自身は。だから一つはやっぱりそのこれはイギリスのことわざですかね、Fortune favors the brave っていう言葉があると思うんで、僕はそういう言葉が大好きで、やっぱりどういうんですかね、幸運の女神は勇者に微笑むという日本語なんですけどね、そういう言葉を送りたいですね。Thank you very much.ありがとうございました。じゃあご質問の方。まず、自己紹介からお願いいたします。松島哲郎です。私は MPP の生徒です。日本語でさせていただきます。お話を聞いていまして、やはりまず希望の配属先ではなかったというところから、長期間研究を重ねる中で新しい技術の開発に至ったというところだと思うのですけれども、ここ最近の特に日本における働き方の変わり方、若い研究者もそうだと思うんですけれども、というところでお聞きしたいのが、やはり最近の就活事情などを見ていましても、希望の配属先ではないとすぐ他のところに行ってしまったりですとか、成果が出ないと別の働き口を探していたりですとか、あとは一つの企業にとどまらずにより高級の働き口に転職していくというようなところも以前に比べれば増してきているなという印象がありまして、でこういった
傾向というのはこう全体社会全体で見たときに研究者の効率的なこう配置につながるプラスの側面が強いのか、それともこのような研究を生み出すようなこう研究者自身がこう気づいていない当初は気づいていないかもしれない可能性をこう事前に積んでしまう危険性の方が高いというふうに感じていらっしゃるか、どうお考えでしょうか。僕は判断基準の一つ。Well, I think the criteria. やってることが面白いかどうか。I think it's 面白いと感じるかどうか。面白くないと面白いからこそ続けられると思うんですよ。それがないと僕はちょっと我慢のない人間なんで面白くないと思うとすぐやめたいと思いますね。それは自然な感情じゃないでしょうかね。だから最初、はい、思ってたところと違うかったっていうんだけども、セクションに配属されたっていう、そこでやっぱり何ヶ月、2、3ヶ月過ごして、その中で逆に面白いぞというものをつかめたんですよね。そういうことがあるんで、まずそれですよね。何が面白いと思うかって、人それぞれ違うと思うんで、その答え何を言えばいいか分かりませんけども、それぞれ違うことも個人個人違うはずなんですよ。だからその面白いかどうかが僕は重要で、それが判断基準ですね。答えになってないかもしれません。はい、三村さん、私からであります。リサーチは協力というプレッシャーが一つあります。二つのプレッシャーですね。一つは協力、もう一つは競合、競争するということ。二つずつ。1979年にベルラボラトリーに行ったんですけれども、実際にやってる仕事はちょっと隠したわけでありますね。でも先方の方はもっといろいろ協力したいということがあったわけであります。ですから競争するということも刺激になっていいかもしれない。でも富士通の中で社内でパートナーが見つかって、で新しい研究につながったわけですけれども、この協力、それから競争と、この2つのバランス、どのように作動するか、お話をお願いしたいです。新しい仕事をするときにはですね、できるだけ人数は絞った方がいいと思うんです。せいぜい2人か3人、マキシマム3人ですね。でないとたくさんの意見が出て研究の方向はですね、揺らいじゃう可能性がある。だから本当に同意できる人たちっていうのはそれほど多くなくてですね、まあ3人ぐらい、僕はヘムとやった時でも4人だったんですけど、そのうちまあ大体2人か3人ですね、方向を定めるのは。全く新しいことをやるときには人数は少なければ少ないほどいいと思います。でそれで失敗したら方向転換は、例えば極端な場合一人でやる場合ですと、一人で方向を変えれるわけですよね、自分が思えば。そういうことがものすごく重要ですあと思ってます。要するにそれは競争に勝つために、人よりも早くやらないといけないっていう意味では、一人の方がこれが正解だっていう方向へ導くまでにですね、やっぱり研究のやり方っていうのは、ターゲットは一つでいいんですけど、いろいろ変えないとうまくいかないと思うんで、そういうことが大事な、競争を勝つためにもできるだけ人数は絞った方がいいんじゃないかなと思ってます。
ありがとうございます。はい、基礎研究というあの文化ですね、富士通では今でも同じですか。要するにヘムトが今日起こってたら、あのヘムト発明今でもできると思いますか。いや、それともあの財政がない、お金がないからこうだって難しかったでしょうか。私がアンテナやなんかで、ね、すごくベルラボラトリからですね、あのの文献が一番良かったと思うんですけども、こういうことは当時から変わってしまったでしょうか。研究環境が社内でも変わったでしょうか。今でもヘムトみたいなことができるんでしょうか。できる、あのヘムトみたいなことはできると思います。それでベルケンでもですね、大体新しいことをやるあのグループは多分少ないと思います。本当に2人か3人で新しいことをやってるんだ。例えばノーベル賞なんかは大体3人までですよね。だからあれは多分その一つの、まあ、グループ考える場合でもやっぱり3人ぐらいがマックスで、それよりも少なければ少ないほど僕はその基礎的な研究においてはあのどういうんですかね、非常に有効だと思ってます。でだからその たくさんの人のいるそのアクティビティに参加するっていうのはフェーズが違うと思う。基礎研究の ところじゃないんだと思う。非常にその実用に近いようなところではものすごく人がいるんですけども、そうじゃなくて最初 そのコアになるアイデアっていうのは本当に少ない方がうまくいくんだと思ってるんです。はい、そうしました。 そちらの方どうぞ。ありがとうございます。アドロと言います。カナダからです。まずコメントに関して、普通のエンジニアだっておっしゃいました。いや、あの本当にあなたみたいな普通のエンジニアに会ったことはないです。それから質問なんですけれども、ジレンマですね、サイエンスとテクノロジーです。倫理観ということであります。グロバトニックスクールでは我々はどうやって倫理道徳というものをテクノロジーに入れるべきかというわけであります。技術発展によって人類が恩恵を受けてますけれども、悪の応用もあるかと思います。倫理観ということをあなたが発明することに関して倫理ということを考えたことありますか。そしてポリシーメーカー、政治家ともどうやって、交わっていけるか、そういうお話をお願いしたいと思います。大変いい質問だと思うんですけども、僕自身はその倫理観って僕 その興味を持っている分野では特に考えたことないですね、倫理観っていうのは。やはりもうちょっと違う分野の場合ですと、まあ語弊がありますのでちょっと言いませんが、やはり倫理観を持つべきだっていうところはあると思うんですけども、僕の例えばヘムトの場合なんかアプリケーションはたくさんあるんですけど、まあ特に倫理上問題があるというようなケースはないと思ってます現時点で。はい、ありがとうございました。後ろの方の方、じゃあマイクので喋ってください。ブンと申します。物理学の博士が学を取ったものでございます。ポスドクです。で、低
雑音という特徴があったんで多くのアプリができたというわけですけども、最初ですけどヘムトを作った時低雑音ということにあんまり焦点を置く置いてなくて、最初の目的は何だったのか、それから低雑音ということがによって人気が出た製品でございます。ですのでスーパーセンシティブアプリケーションができたわけで、この低雑音というもの、じゃあどのぐらい雑音を下げることができますか、究極的には。はい、わかる、あのどこまで雑音が下げられるかっていうのは今僕答え持ってません。それでそう、ヘムトを作ろうと思ったのはやっぱり高速性ですね。ノイズはあんまり関係ない、まあ確かに高速であればね、雑音ノイズは NF っていう雑音指数って呼ばれてますけど、ノイズフィギュアって呼ばれてますけど、それは小さくできるんです。ただ雑音でアプリケーションがあるっていうのは僕自身は不勉強で知りませんでした。だから全くその初めてヘムトの衛星通信用にアンプを作って学会で発表した時に買いたいっていう人がたまたま電波天文台のアメリカの電波天文台の方だったんで驚いたんですけどね。その時はやはり低音で雑音が低いっていうのは測定したら出ますので、それをそのペーパーの中で書いてたんです。ただそれは雑音はこうですよとは書いたけども、これがヘムトの特徴ですよというようなことは言ってなかったと思います。だから全く僕自身はアウトオブザブルーですよね。その雑音にマーケットがあるというのはあまりよく知らなかったんです。あ、じゃあ最後にオープンクエスチョンを出したいんですけれども、ヘムトをあまり知らない人のためにと思うんですけれども、アプリケーションがたくさんあるで特性がたくさんあるというわけで、今お話をいろいろ聞けたんですが、お二人に質問です。次のフロンティアはどこでしょうか。三村さん、さらにヘムトをさらに改善するのか、それからヤッセン教授、あなたの仕事に関しても伺いたいです。分野で言いますと、やっぱりエネルギーセービングっていう、例えばああいう AC アダプターみたいなものにヘムトを使えば、おそらく将来は、今は皆さん持ち運んでますけど、あれがパソコンの中に全部入っちゃうぐらいに小さくできるとか、要するに効率、例えば AC、DC を AC に変換するときの効率がものすごく高くて、電力ロスがない。そういう今まで絶対雑音とかいう話ではなくてですね、違った性能に目を向ければ非常に将来いろんなところに使われるようなものに、その時は材料はですね、ガリウムナイトライドという青色 LED っていうのがありますけども、あれに使われている材料と同じものを使えばそういうことができると。実際ヘムとその富士通なんかでも非常に小さな AC コンバーターがすでにできてます。それは高速性スイッチングはスパッと切れ、そのシャープに切れるというところが特性上有利な点で、それは高速性だからエナジーセービングができるという、そういう方向が一つ大きい方向だと思ってます。これからの課題だと思ってますけど。Thank you very much. Yes. 私の
関心は、天文レシーバーに使う受信機に使うというわけであります。今はすごくいいんです。でも5クォンタムリミットの 5倍にしたい、そこまではならないと思うんですね。原則的にできないと思います。デザインがかなり変わらないとダメだと思うんですね。それから周波数を上げるとチャレンジが大きくなります。もう一つは三村先生がおっしゃったようにエネルギーであります。天文学ではクライスタ4カルビンまで温度を下げるわけです。それによって改良するわけであります。ですからクーリングパワーが必要であります。でそうしますと熱の放散がすごく大きいわけであります。ですから放熱が問題になりますね。で我々は私のグループで代替のヘムトの代替をスーパーコンダクティング超電導のデバイスをつける。そうすると放熱がない、エネルギーの放出がないわけであります。超電導ですと。で増幅器もヘムト次のものというわけでございます。私みたいなようなこのトピックよく知らないものに関してはものすごく面白くてファシネーションがありまして、三村さん、1940年代から自分のパッションを見つけることができたというわけです。でヤッセンさんがあなたの発明がさらなる研究がオックスフォードで起こっているということは素晴らしいかと思います。いろいろな考え、アドバイスをくださいましてありがとうございました。知識情報を共有していただくことだけ、知識情報を共有していただくことだけではなくて、人類への貢献に関しても考えていただいているということで、非常にインスピレーションの高いお話でした。どうもありがとうございました。このセッションをここで、これは非常に技術的な問題でしたけれども、通訳が入ってくれましたことをお礼を申し上げます。また技術面では他にもいろいろな人が関わってくださっておりますので、その人たちにもお礼を申し上げたいと思います。それではここで休憩に入りたいと思います。今日午後のセッションは3時から始まります。最後の京都賞受賞者リチャード・タルスキン氏からのもの、またカルテットの演奏も入りますし、ピアノのカンテントもございます。ですのでまた皆様にお会いできるのを楽しみにしております。ありがとうございました。